토야노 히코시 이친너로 간와들 분 바산스런 버르르마에 소다너리가 야크春の終わりの草原に朝が来ました。今日は引っ越しだ。みんな荷造りを手伝うんだぞ。お父さんが敷物巻きながら言いました。お母さんはビルの骨組みを外し、弟はハイハイしながら辺りをキロキロ見回しています。トヤはバケツに入ったヨーグルトをゲルから運び出して聞きました。お父さん、どこに引っ越すの？ここよりももっと水も草もあるいいところだってとお兄ちゃんがラクダを引っ張ってきていました。みんなでラクダの背中に机や椅子、畳んだゲル、服や食べ物を乗せていきます。お母さん、このチーズどこに置くの？お母さんが持っていくわ。途中でお腹が空いたら食べましょうね。一番後ろのラクダに鈴を祝いて、さあ出発です。トントコトントコ、タンタカタンタカ、軽やかな足跡にリズムに合わせて、シャラン、シャリンと鈴が鳴り、メー、メーと羊やヤギが歌います。私の青空の下で生まれた私、モンゴルの大地は緑のゆりかご。お兄ちゃんも大きな声で歌い出しました。草原に響く大合唱です。羊たちがはぐれないようによく見ておくんだぞ、とお父さんが言いました。わかった、とヤが答えました。犬のバッスルもみんなを守りながら歩いていきます。草原を進んでいくとお父さんの知り合いに出会いました。いや、引っ越しですね。皆さんどちらへ？もっと水も草もあるいいところに行くの？トヤが元気いっぱいに答えると、おお、それはいいね。気をつけていくんだよ。と言って手を振ってくれました。太陽が沈む頃、今日はこの辺りで休もうかとお父さんが言いました。夕ご飯は干し肉入りのうどんです。お父さんがもっともっと食べたいというように足をバタバタさせました。明日はゴビ砂漠に越えるから今日は早く寝ましょうねとお母さんが言いました。ゴビ砂漠、私たちどこまで行くの？広い砂漠と高い山を越えたところよ。まだまだ遠いんだね。あおん。狼が来た。狼は夜になると襲ってきて、羊やヤギを食べるんです。お母さん、怖いよ。とヤがお母さんにしかめつくと、お父さんとバスルがいるから心配いらないわ。とお母さんは背中を撫でてくれました。しばらくした狼の声は聞こえなくなりました。もう大丈夫よ。さあ、おやすみなさい。おやすみなさい。ゴビ砂漠は短い木や草がまばらに生えた乾いた大地です。太陽がキラキラ照りつけて暑くてたまりません。喉が渇いた。疲れたよ。とヤが馬の背中でぐったりしています。こんなところで動物たちが生きられるのかなとお兄ちゃんが聞くと、野菜のラクダは1ヶ月も水を飲まずに暮らすんだ。動物たちはみんな自分が住んでいるところでたくましく生きているんだぞとお父さんが答えました。ゴビ砂漠を越えると向こうのゲールから女の人が出てきました。お疲れでしょ？
どうぞ我が家で休んでください。その家の女の子もやってきて、お茶碗になみなみに注いだラクダのお乳をくれました。親切の人たちと別れてしばらく行くと、空が急に暗くなり、風がビュービュー吹き始め、雨もザーザー降り出しました。羊やヤギが強い風に煽られてあっちこっちへ走り出し、群れはチリチリになっていきます。お父さんが、群れはバラバラにならないように戻すんだと叫びました。戻れ、戻れとやも羊たちを囲むように駆け回り、必死に食い止めます。雨が止むと空いっぱいに大きな道がかかりました。渡り鳥が道に向かって飛んでいきます。あの鳥たちどこに行くのかなと鳥が言うと、きっと私たちと同じところだよ。そこには鳥がたくさんいるからなとお父さんが言いました。